しの線普通列車の府中本町行きです。新松戸、南越谷、南浦和、北朝新駅線、西国分寺方面府中本町行きです。次は西船橋、西船橋線、総武線、地下鉄東西線、東洋高速線ご利用のお客様のおためです。9番線到着、お出口は右側です。西船橋、西船橋です。9番線到着、お出口は右側です。総武線、地下鉄東西線、東洋高速線ご利用の